とか食べたもんね。すごい栄養が出るようになりました。刺激的なんだね。美瑛から、なんで札幌にもお店出そうってことに。聞いた話だと、もう全国展開を夢出す。あ、したいですね。新しいカレーをできるのを大丈夫にしてますね。ありがとうございます。いや、本当お店の中入った瞬間からね、スパイスの香りが漂ってたんですけど、行ってみたくなったんじゃないですか。行きたい。行きたい。超行きたいですか。ねえ。もう体は自分で調節してってことなんですけど、ひろこさんカレーお好きですけど、まだ行かれたことない、なんか気になりますよ。辛さもスパイスの一つの形でしかないので、なくても美味しいってなったらそれも楽しいですよね。本当、素材になりますが、突き出されたね、美味しいカレーをぜひ皆さんも味わってみてください。